どうも、ゆで卵用のタイマーをかけようと思い、iPhone に向かって、Hey Siri って言ったら、義母に、何ふざけてんのって怒られたことがある嫁です。今日はドテカハンバーグと砂肝キムチをしばきながら失礼します。この前義母が朝から何かを探して家の中を徘徊してたんですが、構うとめんどくさそうなので無視してました。しばらくして義母がイライラしながら私にメガネ知らないって言ってきたので、適当に洗濯機の裏とか見ましたってアドバイスしたら、んなとこにあるわけないでしょって切れてきて、その後、掃除をしてたら、ソファーの下に義母のメガネを発見したんですが、それを普通に教えても面白くないので、黙ってました。そして何も知らずにリビングを探してる義母を見ながら、私も一緒になってどこですかねとか言いながら探してるふりをするのが楽しかったです。今度先にメガネを見つけたら、外にぶん投げてからまた一緒に探したいです。あとは、こいつをフライパンでしばけば、ジャンボパカメガネバーグの完成なので、今日はこの辺にしたいと思います。ではまた。